実はこちらのベーシックアテンショントークのですね、チャート分析していきたいなと思います。現在8月の24日11時33分、YouTube 録画の方をしております。さて、こちらのね、ベーシックアテンショントークンですけども、7月のね、半ばぐらいから増勢を強めまして、一気に右肩上がりで95円ということで、約2倍になってきたということで、1ヶ月ぐらいで2倍になってきているような仮想通貨、勢いがかなりすごいですね。意外とね、忘れてたような、見てないような仮想通貨になってるかもしれませんけれども、実はかなりね、ポテンシャルを秘めている可能性がある仮想通貨だと思います。まあ、未知数という点ではですね、ナンバーワンかもしれないなというところ、まあ、皆さんの周りでもね、ベーシックアテンショントークン買ったよっていう方、実際におられますでしょうか。意外とですね、いないんじゃないかなというところなんですけども、なぜか2倍になっているというところです。大口の方がね、購入してるかなっていうふうには思いますけども、これからさてどうなっていくとかっていうところですね。こちらどこに向かっていくのか、ちょっとチェックしていきたいと思います。今現在の値ですけども、95.8円ということで、陽線もかなりね続いてまして、100円超えられるかというと、今ちょっと100円にトライ、また再トライという形で、今ちょっと100円の目の前でね、ちょっと動いているというような状況なんですけども、勢いがあれば100円一気に超えてくるっていうことも十分ありますし、ちょっと調整すれば90円とか、85円ぐらいですね。この辺まで一旦調整して、そこから100円に向かうというようなシナリオが一番濃厚なのかなと思ったりしています。押し目作るとしても70円ぐらいにはね、かなりサポートライン、結構強力なものがありそうなので、80円から70円ぐらいでは下値が硬いのかなと思いますので、その辺でまた買い戻しして100円ぐらいで売れればというような感じなのかもしれませんけども、最高値が130円ぐらいですかね。こちらね、130円ぐらいだったと思うんですけども、こちらにまたね向かっていけるかというのはちょっと段階だとは思いますので、この勢いでしたらね、おそらく130円は超えてきそうではないかなと思いますね。こういう形で、一旦押し目を作りながら右肩上がりで上がってきて、理想的な形、右肩上がりでだんだん下でも切り上がっているような状況ですので、仮想通貨のマーケット自体がですね、他の仮想通貨も同じかと思うんですけども、崩れなければおそらく130円というのは見えてくるのではないかなというふうに今考えています。こちらのベーシックアテンショントークは結構本当未知なるね、ポテンシャルが高いのかなと思いまして、こちら最後にどんな仮想通貨っていうのをちょっとご説明してですね、終わりにしたいと思うんですけど、ブレイブというね、アプリがありまして、そちらの中で広告を見たりすると、このベーシックアテンショントークが報酬としてもらえるというようなサービスというかね、形が一番私の中のベーシックアテンショントークのイメージなんですけども、広告を見るとね、ベーシックアテンショントークがもらえて現金化できるみたいな形になると思うんですが、これって今までとちょっと逆転現象が起きてて面白いなと思っています。本来でしたら広告を見て、車を買ったり、食品を買ったりね、お金を支払って物と買えるみたいな形で、お金をどちらかというと払うイメージだったんですけども、それが逆に受け取れて、現金ができてという形で、何か面白いなっていうのは思いまして、以前もね、取引して、今ね、利確して持ってないんですけども、こちらの仮想通貨、改めてね、ちょっとそういえば未知なるポテンシャルは高いなっていうのを改めてね、今この株価じゃない、コインのね、この反映を見てですね、思ったりしています。ここから130円まず超えていけるか、110円がちょっとね1回ポイントかなと思います。100円110円のこの辺がちょっとね抜けてこれるか、スムーズに抜けてこれれば130円っていうのは遠くないのかなというふうに思いますので、しっかりですね、ベーシックアテンショントークンの成り行きをね、見ていきたいなと思っております。ということで、今回の、ベーシックアテンショントークンのチャート分析、以上となります。最後までご視聴いただきまして、ありがとうございました。